リューロビスワ川は、ポーランドで最長の川である。全長は 1047km、流域面積は、ポーランド国土の60%以上に及ぶ。ポーランド南部のベスキリ山脈の標高 1106m 地点に、源を発し、ポーランド国内を大きく蛇行しながら、北へ流れ、バルト海へと注ぐ。 ビスワの名前は、紀元前77年に記されたダイプリニウスの博物詩にも登場する。古くは、ラテン語で、ウィストラ川など、ポーランド語で、バンダルス側などと呼ばれていた。これらの語は、非常に古いもので、スラブ語やゲルマン語などが成立する前に、それらのヨーロッパ言語の共通祖語として存在した、後期インドヨーロッパ祖語を起源とし、語感は、水を意味する。 ローマ時代に一大勢力としてこの一帯に住んでいた古代部族バンダル族の名称はここから来たと推測されるおそらくバンダルはラテン語での多少でルークが現地語での自称に由来していたと思われるポーランドでは15世紀頃までアルバークアというラテン語での別称をないし愛称も定着していたドイツ語ではバイクセル川ビスワ川は 大きく三つの区間に分けることができる。下流よりキサイポーランド語、ビスチャラポーランド語、バンドラスポーランド語、ウォダリトアニア語、ボダハットバンドルズハットルジーハット、白蜜を意味する。ドク、ワイクスセル。ありがとうございます。